今度行くから、今なんかいたから。ただここだけだぞ、あと、もうあとは戻るだけでしょ。いやいっぱいあるよ。あ、本当だ、いっぱいある。ここあるのよ。ある。そう、ここ行って、ここ行って、ここだから。ただその隠された財宝をもう一回行くのはいつなのか。さっと今やっちゃっていいんじゃねえの。まあグールな。ああ、うん、あ、間違えた。ちょっとね、じゃ走って置いてください。とりあえず追っかけなくていいよ。こいつ来んじゃねえ。来たらやりゃいいんだよ。ああ来んのかい。はい、よいしょ。来んの、来ないので、俺何をするの。ここで隠されてたら終わるから、それを取るんだ。なるほどね。ほいほい、これで終わり。これいや全然違いますよ、場所が。ミニマップ見て。ああ、もっと奥ね。あ、ここにもある。ん、お、これじゃねえの。地下にあるぞ。だよね。矢印が下向いてる。ってことはここどっか地下に入る道があるか、はい、どっか別の場所から地下に入るかのどっちかだな。あ、ルビーだ。うまい。ルビー大好き。これね、小屋があるから、俺この小屋に下に行く道があるんじゃねえかなって気がするんだけど。だよね。あれ、この小屋、あ、ここか。ここ開かねえの。はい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 、それ壊れたドアだね、ただの。ああ、ここの家のか。あ、これは宝箱だね。緑カビ、ここには地下はないな。あ、そっから入んのか。これか。これでも馬小屋じゃねえの。はい、よいしょ。あ、入れない。違う。ん、じゃあ別のとこからその地下に入る道があるんだろうな。確かにまだ小屋はいっぱいあるので、はい、うん、ありそうでないな。丘の向こうから来るのかな。その、そこ丘になってるでしょ、うん、ああ、なるほどね。これ違うの。これは合ってます。あ、合ってるよね。はい、合ってます。あ、やった。ここにもあったよな、もう一個。あった、イエーイ。いい回復やつ、役が。オッケー、2個ずつ手に入った。美味しいです。ここの裏ってことか。ああ、ぽいな。あ、これはありそうだな。あれ、プラットモス。あれ、ありそうでないな。ぐるっと回ってるけど。あれ、なんだこれ。ないね。あれ、それっぽいものがないよね。ここの下なんだもんね。うん、明らかに。そこの下。ここにも何もないし、あ、まあ、宝がいっぱいあるんだ。お、上質な琥珀、琥珀の粉。割といいもんがあったよ。井戸とかないですか。あ、井戸。あ、まだあった。蜂蜜はうまいんだけど。何の声。なんか今ゴーっつったよね。でもそれっぽいのはいないな。この顔のピアノみたいな。違うか。あれ、ないの。まだこっち行ってないか。そっちもあったらだったけどな。だよね。
うん、あれ巨大な洞窟があってその下っていう感じではないんだよな、この場から降りれるっていう感じなんだよな、見てるとこれさ取れないんだけど、たまにあります。あ、あんだ、うん、えそこ登れんだ、こいつ取ってなかったの俺。あああああ、これか、見つけた、これか、アクシーじゃない、アード、アードだよね、これは。おー、見つけた、やった、見つけた、あったね。え、降りましょう。なになに、通る、青だけど、その死体が持ってんだね。先にじゃあこっちにしとくか、死体はまだある、メインディッシュ、あ、防具のあれだぐらいかな。あ、ここにもまだインゴット。さあ、何をくれるのか。なんだろうね。ああ、次の宝箱の場所マジと、その鍵なんだよ、1段経ってまた1段よし、さあ次の方いくぞマジかよ、これいろんな増えたな、一段去ったな。ここで、うわ、まだあと3つあるのね、ここな、ポーチ、よし、あと3ついくぞ。あれだな、力盤の場が1個ぐらいありそうだったのもないな、少ないね、ちょっと欲しいんだけどな。こっち行って、そろそろかな。なんだか。マジ遠い。マジ遠いな。ん？あ、ん？違うか。畑地帯。なんかいる。なんだこれ。モンスターの巣。ああ、巣ね。次。はーい。こっちなはず。まあ、行けばわかるし、うん、おら全然当たんない。モンスターの巣2個目2個目か、次。なるほどね、このまっすぐ進めばいいはずなんだが、下行っちゃった、行った、このモンスターの巣か、すげえな、ここ。モンスターの巣3個すげえいっぱいあったな、これで終わりかな、これで一旦その辺は回った、回った、うん、ああ、そうだね。じゃあ一回ダウンウォーレン行って終わるか。他にどんなとこがある、まあ、どこ、南にいっぱい、おー、いっぱいあんな、これはこれはやってたらキリないな。一回右から左に絨毯爆撃したいけどね。ああ、やるなら、まあ、まあ、それこそ来週だよ。そうだ、ね、全部開けていくしかないよ。そうだね、ああ一回ダウンオーレン行くか、じゃあ。またダウンオーレンか。やだな、行きたくねえな、もうまだ。だったらクローパーチでいいんじゃん。ああ、じゃあ、とりあえずダウンオーレンから飛ぶか。あ、そうね。ああ、だよね。あ、出た。はい、ここ行ってから飛びましょう。もうなんかもう、トラウマの街、街っていうか村っていうか、なんかもう、村長耳ないし。ゆっくり。すげえな、魔物の巣しかなかったな、隠された財宝少なかったな。なかったね、ちょっとな、これだと俺が欲しいものじゃそれじゃないんだよ。魔物の巣のドロップでレシピってね、多分ないんでね。ああ、なるほどね。宝石とかお金になりそうな素材は出るけど、はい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 、まあ、箱はねある可能性はあるけど、箱かみたいな、出なかったですね、今日は。なかったですね、魔物の巣だらけだったね、うん、こっちな、まあ、その辺どっかに力の場と隠された財宝はまあ当然あるでしょうね、そんだけいっぱいありゃ、まあね、まあそうだね。じゃああれどこだっけ、クローパッチだっけ、クローパッチ、よいしょ。いやー、あると思ったのにな、残念だな。うん、まあしょうがない、一個ぐらいレシピ欲しかったけどね。ね、あそこのな、地下の
死んでるおっさんのやつとかから続くところが続くぐらいだから、なんかあってほしいな、いいやつが、うん、ちゃんと忘れずにやったらね、うん、読むだけ読んどくか。じゃあなんかメモもらったよね、これか、これか、刑事だ、はい、それじゃないですね、これじゃないのか、うん、あ、じゃあもうクエストになっちゃったやつか、クエストにもうなってる、なってんのか、何のクエスト、どれだろう、分かんねえな、この辺か、違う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 へ、これ今読んだやつだな、また依頼とかか、いや多分ね、宝箱だよ、うん、クエストの、うん、あと下のトレジャーハント、こっちか、それのこれ違う、それその上、それ、ああ、一年経って待ってんじゃん、これね、詳しく読むことにした、読んでないですね、メモを、あれメモってどこにあった、クエスト、あ、違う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 、ここか、あ、こっちのやつか、まあとりあえずこれなんで、これね、なんか隠せっつってんね、やっぱ、え、なんと長い、うーん、もう一つ、もう来るのはグールだけだ、なんか助けてっつってる、これは宝箱の鍵だろ、うん、でメニュー閉じればクエスト発生っつって、これだ、世界から隠されてクエスト更新、うん、読んだからだよね、うん、一難去ってまた一難クエスト更新、なるほどね、うわぁ、猫流派、猫流派強化3、あれ、ね、猫流派って持ってたっけ、持ってないです、持ってないよね、うん、強化3が先に出ちゃったんだ、うん、これさ、この時点で3が出ちゃうってことは、これまでの間に1があったってことでしょ、いや、ありますよ、キリがないですね、うん、じゃあ終了でグエントはいいですか、グエントやったらキリがないですね、もう39分ですね、一応今日一段落したけど、はい、うん、一段落した祝いでグエントやらなくていいですか、まあグエントやるんだったら正直グエントクエストのやつに俺行きたいのよ、なるほどね、そう分かった、そうなのでちょっと普通のグエントはいいや、はい、うん、じゃあそんな感じで終わりにしましょうか、はい、うん、はい、じゃあカメラしてください、はあ、ということで皆さんどうもお疲れ様でした、お疲れ様でした、はい、本日のスパイクチューンソフトウィッチャー3ワイルドハント生放送はこの辺で終了しようと思います、うん、皆さん約1時間40分ご視聴誠にありがとうございました、ありがとうございました、今日はご覧の通り血まみれ男爵クエストが完結しまして、はい、チャプター2が終わったという感じのイメージです、うん、ここから先一体どういうことが待ってるのか、ノビグラドの街に行ってみようということになってますんで、はい、ここからがウィッチャー3ですね、んノビグラドがジュノなんで、あ、はい、うん、ここからがウィッチャー3ワイルドハントですね、あ、なるほど、はい、うん、これまあチャプター2なんで、あ、ここから各チュートリアル、今拠点の王を倒しに行く、チュートリアル終わったところ、うん、なるほどね、そっかです、うん、はい、はい、来週の放送もよろしくお願いいたします、うん、はい、よろしくお願いします、はい、お知らせ2つありますので聞いてください、はい、3つありますので聞いてください、はい、1つはですね、明日のお知らせです、はい、うん、明日は金曜日なので、夜10時から同じくスパイクチューンソフトグランキングダム生放送があります、はい、あります、ゆうきかなさんとふみいちでグランキングダムの放送3回目、うん、明日やりますんで、ぜひとも明日の放送もお付き合いください、よろしくお願いします、2つ目のお知らせ、うん、新番組のお知らせです、はい、来週水曜日夜7時からですね、うん、新番組として EAJ プレゼンツ、うん、スターウォーズバトルフロント生放送が山本綾乃&望月英でスタートすることが決定しております、はい、生放送予約などすでにされております。